こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画ではおじさんに見せないための5つの習慣というテーマでお話をしてみたいなというふうに思っています。まあ、僕自身ですね、今30代後半ということで、まあ、年代的には絶妙なところで、まあ、僕のように30代後半から40代の男性というのは若々しく見える人とおじさんに見える人、結構ですねパキッと分かれるような一つのですね分かれ目の世代なのかなというふうに思っています。できればおじさんっぽく見えるよりは清潔感があって若々しく見えた方が僕らのモチベーションも上がりやすいかなと思うので、まあ、今回お伝えする5つの習慣というところをぜひですね皆さんにも意識していただきたいなというふうに思っています。まあ、今回ですね僕自身もどんな項目があるのかなというのを考えながらですね、つい気を抜くとですねどれもやりがちだなと思うわけですね。まあ、結構ですね皆さんにとってもこれは当てはまるかなというものが 2,3 個あるかなと思うので、ぜひこの機会にですね自分の着こなしだとか習慣を見直しながらですね、無理をして若作りをする必要はないかなと思うんですが、できれば清潔感があってなおかつですね若々しく見えるような見た目をですね作っていただければなと思いますので、ぜひ最後までお楽しみいただければなというふうに思ってます。こちらの動画では主に大人の男性に向けてメンズファッションの今日ですねなるべく分かりやすく解説をしています。もう少し中級者向けの着こなしですとかアイテムの紹介に関しては僕がもう一つ運営します YouTube のメンバーシップ動画の方で解説をしています。まあ、最近はですね週4本ぐらいのペースでかなりリアルに様々なアイテムですとか着こなしですとか、まあ、ライフスタイル全般に関してお話をしているので、気になる方はですねこちらの動画の下の詳細欄にリンクを貼っておきますので、ぜひチェックをしていただければなというふうに思っています。それでは早速行ってみましょう。はい、ということで早速ですねおじさんに見せないための習慣一つ目からお伝えしたいなと思うんですが、まず一つ目は定番服ばかりに頼らないという項目なんですね。まあ、僕ら世代だと結構ですね20代の頃とかに流行った服というのはアメカジのものだったりだとか、あとはタイト一辺倒のものだったりだとか、そういったものが主流だったと思うんですね。まあ、確かにそういったものは今でもスタイルとしてあるんですが、まあ、そういった定番服ばかりを着てるとどうしてもですね今の時代と合わなくて、その結果ですねおじさん臭く見えてしまうことも多いんですね。例えば僕たちにとって安心感のあるアイテムといえばブルージーンズですとかチノパンですとかチェックのシャツだとか白のボタンダウンシャツだとか、あとは着丈の短いピーコートだとか、こういったところのアイテムって定番アイテムですし、いつの時代もあるようなもので、僕ら世代から見るとすごくですね、間違いのない選択のように思うかもしれないんですが、やはりこういった定番にもですね、旬があって、なかなかですね、今の時代と合わないものもあったりするので、定番服だけで自分の着こなしを固めるというのは、ちょっとですね、危険かなというふうに思っています。例えばブルージーンズもいいんですが、そういったものではなくて、ブラック系のジーンズを履いてみるだとか、あとはベージュのチノパンとかもやっぱり休日のおじさんっぽさが漂ってしまうので、こういったものをユニクロのスマートアンクルパンツのようなちょっとですねスラックス調のアイテムにしてみるだとか、あとはアメカジの定番的なグレーのジップアップ式のパーカーなんかもですね、これもまた結構カジュアルに見えすぎてしまうので、もしパーカーを着るのであればちょっとトレンド感の漂うようなプルオーバー式の被りのタイプのパーカーですね。で、色に関してはネイビーだとかダークグレーだとかブラックだとか濃いものを選んでみるだとか、あとはチェックシャツなんかも注意が必要で、特にですね古着っぽい寝るシャツみたいなものっていうのはすごくおじさんっぽく見えやすいので、もし柄物を選ぶのであればチェック柄よりは今僕が着てるようなストライプ柄の方が爽やかに見えますし、使い勝手がいいかなと思うので、こういったものに変えてみるのもいいかなというふうに思っています。どうしても僕ら世代は定番アイテムだとか、あとは着慣れたものばかりを着てしまうかなと思うので、ここはですね定番だけではなくて着こなしの中に1点だけでもいいので、ちょっとだけトレンド要素の漂う服なんかを混ぜてあげた方がバランスがいいかなと思いますし、おじさんっぽく見えないかなと思うので、この定番だけに頼りすぎないというところもぜひ覚えておいていただければなと思っています。はい、続いて2点目なんですが、服は3年ごとに入れ替えるという習慣なんですね。これもめちゃくちゃ大切で、まあ、僕ら世代って先ほどもお伝えしましたが、20代の頃に着ていたようなテイストをですね、今でもずっと継続して続けている方が多いんですね。というのも結構物持ちが良くて、随分前に買った一張羅の服だとか、気に入ってるものをですね、ずっと着続けたりするわけですね。それはそれでとても素敵なことではあるかなと思うんですが、ファッションの世界もやっぱり緩やかに変化しているので、3年以上前の服って、やっぱりですね、流行だとか鮮度みたいなものが失われていることが少なくないんですね。
あとはファッションにおいて清潔感というものも大切という話はよく聞くかなと思うんですが、やっぱりですね、3年も着ていれば服はくたびれてきますし、ヨレヨレの感じもしてくるんですね。ですので、いいものを買って長く着るというのも悪くはないんですが、少なくとも5年以上前の服は手放した方がいいかなと思いますし、できれば3年ごとに服を入れ替えながらですね、今のトレンドというところにも刷新をすることはすごく重要なのかなというふうに思っています。先ほどベーシックなアイテムに頼らないという話をしたかなと思うんですが、ベーシックなアイテムであっても3年から5年経てばやっぱりですね、シルエットが変わったりだとか、色の雰囲気が変わったりだとか、そういったちっちゃなですね、モデルチェンジが行われているわけなので、まあできればですね、3年ごとに入れ替えをしていくということはすごく重要かなと思っています。まあ、例えばベーシックなデニムであっても、その色落ちの加減とかもそのトレンドによって微妙にですね、どれが旬なのかは変わってくるわけですね。まあ、今年なんかはですね、結構デニムはあまり色落ちのしてないような綺麗な色合いのものが増えてきていたりするので、やっぱり数年経つとベーシックなアイテムであっても旬なアイテムというところは変わってくるので、ぜひですね、3年から5年というところを一つのキーワードとして服の入れ替えというところも意識をしていただければなと思っています。とは言っても、なかなかトレンドというのを意識するのは難しいかなと思うんですけども、最近はファッション雑誌だけではなくて、このような YouTube チャンネルでも結構ですね、大人の男性向けの情報を発信している方が増えているので、そういったものを見ながらですね、あ、今こういったものが旬なんだなというのは割とキャッチアップしやすくなったかなと思うので、ぜひ皆さんにはですね、こちらのチャンネルも含めて様々な YouTube チャンネルを見ながら、こういったものが旬なんだなというものをですね、着こなしの中に 1,2 点入れながら、今の時流に合ったファッションというところを少し意識していただければなというふうに思っています。はい、続いて3つ目の項目なんですが、これはですね、サイズ感は絶対に妥協しないという項目なんですね。ここがですね、結構世の男性を見てると失敗している方が多いんですね。まあ、サイズ感というのはファッションにおいてものすごく重要だとされている項目なんですが、ただこのサイズ感というのも時代によってどれが旬なのかが大きく変わるんですね。まあ、僕ら世代というのは20代の頃だとか30代前半の頃、タイトシルエット一辺倒で着ているので、未だにですね、結構ビチビチに細いものを着ている方も多いですし、あとはファッションにですね、無頓着な方は結構ですね、中途半端に緩いサイズのものを着ていたりするんですね。ボトムスのシルエットもなんかサイズが甘くて、タイトでもないし、今トレンドのゆったりでもないし、なんか中途半端なサイズ感の方が多いんですね。あとはボトムスの丈が長すぎて、靴の上にちょっと裾が溜まってるような状態だとか、あとはジャケットの袖が長すぎたりだとか、シャツの首元がガバガバだったりだとか、本当にですね、サイズ感をあまり意識しないで、なんとなくサイズ選びをしている方が結構少なくないので、このサイズ感というところには、とことんこだわりを持つというところ、ここはですね、意識してもらうと、おじさんっぽく見えるということが避けられるのかなというふうに思っています。今旬な着こなしとしてはビッグシルエットというものがあるんですが、かといってタイトなシルエットが NG というわけではないんですね。ここは世代によってどれがしっくりくるかは結構変わるところなので、30代後半から40代、50代の男性が無理してビッグシルエットを絶対に取り入れなくちゃいけないということはないので、一番良くないのは中途半端なサイズ感なんですね。タイトにするのであれば、しっかりと無駄がないように体にフィットしたものを選んだ方がいいかなと思いますし、ゆったりめのものを選ぶのであれば、もう極端なビッグシルエットは僕は外していいかなと思うので、ややゆったりめのサイズ感をですね、今売ってるものの中から選べば、まず間違いがないかなと思っています。この今並んでるものを買うということはすごく重要で、さすがにユニクロですとか GU ですとかグローバルワークですとか、あとはセレクトショップですとか、こういったお店に行って今並んでる服を選べば、最初からですね、程よくゆとりのあるものがあったりだとか、タイトなものであってもビタビタにタイトではなくて、程よくですね、締めるところは締めているようなフィット感のものが見つかるんですね。ですので、前に買ったものを生かそうというのではなくて、今並んでいるものを程よく取り入れながら、時代の空気感に合わせていくというのはすごく重要かなと思うので、サイズ選びというところには徹底してですね、向き合っていただいた方がいいかなと思っています。ただですね、自分ではどのサイズがなかなか適正かわからない方はですね、お店の店員さんに相談をしながらですね、サイズ選びというところを厳格に行ってもらうと、まず間違いがないかなと思っています。その点ですね、ユニクロですとか GU ですとか、グローバルワークはちょっと絶妙なところではあるんですが、間違いなくですね、セレクトショップの店員さんに聞けば、サイズ感に関してはこれが適正ですよというところをしっかりとお伝えしてくれるんですね。
ですので、サイズ選びがちょっと不安だなという方は、あえてちょっと価格帯を上げて、セレクトショップに行きながら、店員さんのアドバイスも込みで服を買ってみるということをお勧めしたいなというふうに思っています。はい、続いて4点目の項目なんですが、これはですね、ちょっとファッションから離れるんですけども、美容室を変えてみるという項目なんですね。これ結構大切で、男性って一つの習性だと思うんですけども、美容室だとか髪を切るところって一度決めたらずっとそこに行き続けるわけなんですね。これはこれで悪いことではないんですが、どうしてもですね、同じところに行ってしまうと、同じような髪型をずっと続けてしまうわけなんですね。ですので、いつも通りの美容室に行って、いつも通りのヘアスタイルになるというところが固定化されてしまうと、どうしてもヘアスタイル自体も古臭くなりがちなんですよね。このヘアスタイルというものもですね、やっぱりファッションと同様に緩やかになんですけども、流行というものが変化しているわけなんですね。ですので、その時々にあった旬なヘアスタイルというところもちょっとだけでもですね、活かしてもらえるといいかなと思っています。ただそこまでトレンドを意識しすぎる必要はなくて、少なくとも3年ごとぐらいにですね、今のヘアスタイルが自分に合ってるのかというところは改めて見直した方がいいかなと思っています。そのためには馴染みの美容室もいいんですけども、ちょっと気分を変えて他の美容室に行ってみるというのも一つの手段かなというふうに思っています。これ結構大切なんですけども、美容師さんも僕たちと同じように年を重ねていくので、美容師さんのセンス自体があまり更新されてない場合もあったりするので、たまには美容室だとか髪を切るところを変えてみるというのもすごくですね、新鮮な気分にもなりますし、新しいヘアスタイルを試すにはすごく重要なのかなというふうに思っています。まあ僕自身もですね、馴染みの美容室っていくつかあるんですが、たまには雰囲気を変えて新しいところに行ってみて、ちょっと今までと違うヘアスタイルを試してみるということも結構ですね、取り入れるようにしてるんですね。このいつも通りを変えてみるというところは僕ら世代にはかなり重要かなと思うので、美容室を変えてみたいだとか、ヘアスタイルを少し変えてみたいだとか、こういった冒険というところもほんの少しでいいので取り入れていただければなというふうに思っています。はい、続いてラスト5点目なんですが、これはですね、バーゲンセールですとかアウトレットでまとめて服を買わないという習慣なんですね。これは結構大切で、おしゃれが苦手な方だとか、あまりファッションに関心がない方って結構ですね、アウトレットに行ってガバッと服を買ってきたりだとか、バーゲンセールだとか通販で安くなってるものを一気に買うということが少なくないんですね。この買い物の仕方というのはですね、結構難しくて、やっぱりですね、たくさんの服を安い金額で買うというだけで、どうしても選ぶ基準が曖昧になりますし、これは買わなくてもよかったなというものが混ざり込んでしまうので、僕はですね、たくさんのアイテムを一気に買うことは、個人的にはあまりお勧めをしていません。まあなかなかですね、アウトレットだとかバーゲンセールのような価格が安くなっている中で、冷静な判断をするのは難しいんですね。今の自分にはどんな服が足りてないのかですとか、トレンド感があるんだけども使い勝手がいい服というのを冷静に判断するのはなかなか難しいので、まずは定価で服を買うということ、ここは結構重要かなと思っています。定価で服を買う場合、なおかつですね、セレクトショップのオリジナルぐらいで買うと、やっぱり安くないので、それなりに慎重になりますし、丁寧に見ながら服を買うかなと思うんですね。これもまた結構重要なことで、だからこそ失敗のない買い物ができたりしますし、自分に必要なものというものをしっかりと確かめながら服を買うことができるかなと思うので、できればですね、まとめて買ったり、安く買ったりというところは避けて、丁寧に買い物をすることはすごく重要かなと思っています。本当に僕らにとって必要な服の数ってそんなにですね、量は必要ないかなと思うんですね。特に休日に着る服装に関しては、本当にですね、土日だとか休みの日だけだったりすることが多いかなと思うので、そこまでのバリエーションって必要ないかなと思うんですね。ですので、1点ずつどんなものが必要なのかをよく考えながら、丁寧に買い揃えていくというところを、ぜひ皆さんも頭の片隅に置いていただければなというふうに思っています。はい、ということで今回の動画では、おじさんに見せないための5つの習慣というテーマでお話をさせていただきました。この中でもですね、いくつか当てはまる項目があった方も少なくないかなというふうに思っています。まあ僕自身ですね、セールだとかアウトレットで服を買うことは結構嫌いじゃなかったりするので、ちょっとテンションが上がってまとめていくつか買うことが少なくないんですけども、そうすると中にはですね、これは買わなくてよかったなというものがあったりするので、未だに後悔することが少なくないんですね。
あとは定番的な服ばかりになってしまったりだとか、自分の中では思い入れがあるので何年も着てしまう服があったりするわけなんですが、なかなかですね、自分自身のことは客観的に見えないところがあって、こんな風にですね、偉そうにお伝えしながらも僕もですね、ダメなところはたくさんあるので日々反省してるわけなんですが、ぜひ皆さんもですね、今回挙げた5つの項目を見直しながら、自分の着こなしだとかヘアスタイルが古臭くなっていないのかどうか、ここをしっかりと確認しながら、おじさんっぽく見えるのではなくて若々しく清潔感というところをですね、保ち続けていただければなというふうに思っています。こちらのチャンネルではこれからもですね、大人の男性に向けてメンズファッションの基本をなるべく分かりやすく丁寧に解説をしていきたいなと思っていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山旬のメンバーシップチャンネル。